もう流れ一緒ですね。パターンなんですよ。もうやり方分かっちゃえば楽勝なんで。ちょっとね、海外行って以来ちょっとね、咳が止まんなくて、社員にこう移しちゃダメだなとか思いながら余裕でまあ移してるんですけど、中国のね、成田空港で中国人と喋ったんですよ。でね、その後になんかね、ちょっと気持ち悪くなったんですよね。で、あのね、インスペクション、検察のとこ見てくると、あ、その、検察っていうのはなんかあの、インスペクション、わかります？あの、カスタム、関税の前の、税関の前のとこですね。出てけとか、出てくなとかってやつ、ありますよね。インスペクションのとこで書いてあるんですよね。カメラがこっち向いてて、中国で、フェイタル、死に至るですよ。そんくらいやばい、インフルエンザが流行ってるから、中国人と喋るなんては書いてないけど、危ないから中国に行かない方がいいよって書いてあって、その後に、ここ、咳、すごいもぞもぞしてきて、さっき中国人と喋ったばっかみたいな。ぜひね、こんなん嫌だな。本当に日本に、殺人的なインフルエンザが上陸したのは、それスタート石崎ですみたいな。そうなったら僕はもう懺悔して、カンボジアかどっかに逃げますね。トイック塾はもうYouTube に全部アップロードしてしまって、それが唯一の償いってことで、さようなら。まあそんなことないですけどね。サーベイ&リポートですね。サーベイアンケート調査で、リポートが報告書です。まあアンケート取ってそれの結果を言うみたいな感じでしょ、多分。サーベイ、皆さんから見てサーベイ&リポートですね。サーベイリポートってことはサーベイリポートですよ。文章はサーベイリポート。絶対覚えてくださいね、これ。軽く両文に目を通すと、アンケート用紙がそのまま形成されてるのが分かりますね。ABCD っていう選択肢が見えるんでね。うん。で、後半が、報告書なんですけども、ちょっと量が多いなと思う、そのくらいですね。アンケート用紙がそのまま載ってるのでちょっと読みやすいですよね。181の設問を見てきます。そうすると、Where are respondents told to write any additional comments?追加で何か質問、コメントしたいときはどこに書けばいいですかってことなんですよ。これはもちろんサーベイの中に答えがありますよね。この中に答えがありますよね、絶対にね。だってそうでしょ。報告書に今更、そういえば言い忘れたんですけど、カスタマーここに書いてくださいって言い忘れましたとか言うはずないじゃないですか。アンケート用紙に、もし何かコメントがありましたら、お書きくださいって。ここにお書きくださいって書いてあるんですよね。で、ここはアディショナルコメンツがキーワードですね。わかりますか？アディショナルコメンツをスキミングの軸にして探す、スキミングの種にするんですよね。で、見ていくと、バーって見ていくと、真ん中にカッコありますよね。で、Please use the reverse side, 反対側のサイドを使ってください。If you would like to add any comments, アディショナルコメンツのことですね。だから答えはもうすぐ見つかっちゃったよと。181、A が答えですね。On the back of the pages. 表紙の裏面ですね。バックオブザページとリバースサイドがパラ。そのくらいはわかりますよね。